練習しよう。もうええかね。フリースロー。わかった。あ、これか。よし。じゃあ。よいしょ。ジャンプはないのか。これくらい。実際のバスケと同じでね、俺下手なんだよな、バスケ。よいしょ。本当ダメだね。よっ。はい。あ、惜しいって言ってくれる。いや、反応するんだなと思って。ぶつけちゃダメですよ。いや、フリースローの練習、ゴールリングうまいなみたいな。いや、仲いいこのはずなんだ。うん、結構遠く狙わないと飛ばないですね。入ったよ。何するの。この辺からそろそろミッチーが来るはずなんだ。バスケ部なんて道帰れ。いろいろあるな。ん？え？時間時間時間。おい。フリースローの練習しよう。本当だ。時間見てなかった。じゃあさっさと片付けて。カラオケ行こう。おう。私ボール拾っとくから。ミラモップ？モップなんてどこにある？モップどこや。あ、今ドアが反応した。反応した。その左のこれ？それそれ。あ、これか。倉庫だ。ボール、モップ。お、暫定武器来た。女神異聞録ペルソナでも最初に南條くんはモップを装備するからね。おい、あ、これか。ああ汚ねえな。見えてないやつか、霊障かなんかだよ。ん？こんなもんでいいかって。モップありがとう。ちょっと残ってたよ。着替えてカラオケに行こう。おい、オッケー。よいしょ。ん？おいた。お。あ、ちょっとこれ。ちょっとちょっと。YouTube 大丈夫？センシティブじゃないですか。YouTube 大丈夫？大丈夫だよな。ダメだったらモザイクとかかけて。で。お前のばあちゃん、お前のバッシュ履いてた。よし。はい。デオドラントね。はい。バッグを持つ。おっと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 。なんだこれ。おい。萌えか。萌えかの服を代わりに着る。おっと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 。おお。おお。危ない。別の、なんかアバドン的センシティブ表現になっちまった。あんま。パーツ浮いてましたよ、今。いや、私は何も。よし。はあ、怖い。はあ、怖い。マジで？できちゃうの？開けれちゃう。よいしょ。萌えかの自転車の鍵だって。これ忘れちゃダメなやつじゃない？俺持っといた方がいいかもしれないですね。萌えか？準備できた？うん。うん。カラオケに行こう。行こう行こう。萌えか、ちょっと自転車のどこ行くの？なんで壁ぶつかったの今。萌えか、萌えか、鍵。萌えか？鍵。ね、鍵。ほら。鍵。鼻刺さってみたいになってますよ。いや、顔の前に見せたんだよ。
そんな友達にそんなひどいことしないよ。待って鍵は？あれ消滅？どういうことだ？いや受け取ってくれたんじゃないですかね。なんか じいさんの軽トラみたいのがあるけど、自転車を手に入れる、手に入れる？電話ボックスだ。自転車、自転車、お自転車、自転車、萌えか？お、あ、自転車の鍵がない。ロッカーに忘れ、先に行ってていいよ。いや、おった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 。ありがとう。じゃあカラオケに行こう。おいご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 い。私たちはカラオケに行き、思いっきり歌うことができました。日々の勉強や部活の疲れを忘れ、うん、楽しいひとときを送ることができました。この時までは22時になる前に、あ、普通に帰った。私たちは家に帰りました。あの時はとても楽しかったです。萌香以外と会ってないから、萌香が妄想の産物かもしれない。エンディング2。あれクリアしちゃった。終わっちゃった。なんだ、何周もするタイプなのかな今回。何これ。あ、歌がある。どういうことやん。何これ、何これ、なんだ。カメラじゃない。カメラだ。やだ、どこに仕掛けたんだ。時計。時計。これ体育館の時計でしょ。そうですね。車の中ですかね。ダッシュボードってやつだよ。おいおいおい、暫定武器来たぞ、最強武器来たぞ。穏やかじゃないですね。ブッチャーだ、ブッチャー。で、モエカの自転車の鍵だ。はいはい。おお、おお、おお。さて、本日はチラザワトさんの新作人からを遊んできました。人からなんてタイトル詐欺ですね。これダメですね。はい、よくないです。なんでって、僕はあの脳内フレンドのモエカと一緒に無事カラオケに行きました。本日はどうもありがとうございました。ルリヌエスルワルワ。終わるわけないでしょ。今意図的に巻き戻したけど、これ多分ね、今回はジンノ君これ繰り返し遊ぶやつだと思う。なるほど、うん、エンディング6分の2って書いてあったんで。だろ、6個あるんじゃないですか。うん、ほら見ろよ、チャプターセレクトってあるじゃん。え、今回選べるんですね。ちょちょちょ、はい、天狗だぞ。はい、だってくる。どこだ。すぐ行って、ここにいるのは分かっているぞ。結構難しいですね。いけいけ、ストライク。やったぜ。くっ、まだ動いてるか。ガラスでとどめさせ。警察が到着し、コーチは病院に運ばれましたが、亡くなってしまいました。そうか。私は正当防衛ということで、罪には問われませんでした。そうなのか。人を殺してしまった罪悪感と、あのコーチの被害者がこれ以上出ないという安堵が、同時に私の中に湧き上がった気がします。あの時の私にはあれしか方法がなかったのです。やっぱり未来でこれを回想してるってことだな。あの感覚は忘れることができません。今でもあの時のことが悪夢となって私を襲います。これが原因でキラーになったりしないよな。コーチから解放される日は来るのでしょうか。
他の人間が全部コーチに見えてくる幻覚にかかって。怖い。エンディング1。